篠原さん、とっても素敵なお衣装ですね。ありがとうございます。花澤さん、いい声でね褒めてくださって、カメラも舐めてくださって、ありがとうございます。させてくださいね、はい、今回の審査で何か新たな発見などありましたか？そうですね、やっぱり完成を目指して、どんな状況下でもゴールを目指して確実に形にしていくっていう気持ちは、私もものづくりを続けていく上で完成を目指すというのはすごくよく気持ちが分かりますので、そのあたりはとっても勇気をもらいましたね。あ、映ってますね。あ、このドレスはですね、私がコツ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 ちょっとずつ描いていった版画作品をテキスタイルにして、そしてパターンを一から作って作り出したドレスなんですけれども、こうやってものづくりを丁寧に作っていくクリエーターたちっていうのは、今回中でもすごく印象的だったのは SDGs とかね、その社会問題を背景にしたメッセージを取り入れながら作品を作るっていう作品がとってもたくさんあったんですね。そういう時代性を取り入れながらオリジナリティを持ち合わせて作っていく、そういう作り方を私も学んでいきたいなと、審査をしながら刺激をいただきました。